生きてる。はい。お家になりますか。いいですか。はい、挟まる。動く。こんにちは。はい。一品目ですね。フグの白子の茶碗蒸しですね。ゆずがまに入ってますね。好みで蓋を絞ると果汁が出ますので、ちょっと味変で使ってみてください。茶碗蒸し。バッカーン。これ後で使うね。いっちゃうよ。日本酒飲めないから、これ日本酒だと思う。大人の味するの。味変。変身。うん。私酸味強めの方が好きかも。うん、白子にも。多分絞って食べた方が美味しいかも。身は。ソーク。ソーク。名前がいい。うん、透き通ってる。うん、青いソーク。そういう感じ。そのグラスも青い、ね、日本酒大丈夫。あ、美味しいです。ありがとうございます。ゆり根と銀杏のかき揚げですね。うちの自家製のカラスミちょっと振ってあります。どうぞお召し上がりください。カラスミだって好き。カラスミ好き。これ食べて日本酒食ってた最高です、ね、最高ですね。いただきます。いただきます。ゆり根と銀杏のかき揚げ、うん、いい匂いするカラスミの。うん、大人の味だな。おいしい。ホクホク。これはもったいない、こぼしちゃった。もう食べ終わっちゃう。うん、料理先の。はい、はい。イノシシ鍋ですね。カブのみぞれ仕立てになります。召し上がりください。めっちゃ熱そうなんだけど、どうしよう。熱っ。うん、おいしい。
緑仕立てだからなんかイノシシの変な臭みとかあんまだ来ない。うまいわこれ、うん、うん、あったまるね、うん、そうか、ここは赤坂だったね。お上品にしなきゃ。そうです、そうですよ。あれ、生きてる。はい、お持ちになりますか。いいですか。はい、挟まる。動く。ああ。裏返しにされちゃった。本日はこれ鳥取ですね。鳥取から。じゃあちょっとさばいていくんで。はい。お刺身って召し上がれますか。はい、大丈夫。はい、じゃあお刺身から順々にお出ししていきますんで。普通カニ屋さんってフィンガーボールってあるんですよ。はいはい。けど全然匂いがないんで。ああ、必要ないんだ。はい。ちょっと残酷だな。美味しい、確かに。今はそう思うんですけど、食べ出したらもう忘れちゃいます。確かに。そうだそうだ。好きですか。好きです、ね、大好きです。めっちゃうまい、これセイコガイ。そう、これ本当セイコガイって年内だけしか。あ、そうなんですね、うん、はい、取れないんで、取れないっていうか、うん、取っちゃいけないんですよ。あ、年が明けたら。そうなんだ。この松葉ガニのメスなんで。キャビアのせ、うん、キャビアのせ。贅沢だ。お刺身です。刺身来るよ。刺身来るよ。どうぞ。きれいですね。行くよ。すごい、めっちゃ美味しい。しゃぶってしゃぶ、うん、うまこれ。今さっとしゃぶしゃぶしたレアですね。あらあら、2本あるんで、はい、1本目は何もつけないで、はい、そのまま召し上がってください。はい、レア、はい、もうちょっと火を入れることによって全然一気に味が変わりますよ。あ、甘くなりますよ、甘さはね、はい。うまレアうま、全然変わりますね。全然変わりますね。で2本目、2本目は白い蓋がしてあるお塩、はい、お塩をちょっとお皿の脇に乗せて、はい、お塩ちょんちょんとつけた後、すだち絞ってみてください。なるほど。塩とすだちでいくね。ちょんちょんちょん、これもいい。またいいね、うん、女性は特に好きですよ、すだち、塩すだち、ね、
美味しい。でこちらもう一本、うん、今度3本目はカニ酢使ってみてくださいね。はい、姿に出ると本当好きなんだなと思います。好きな人が本当に吸いますよ。吸いつくそう、もったいない。だいぶ名残惜しい、枯らしてるのが。甘いじゃないの。甘いわよ。今度こちらはミディアムです。やばい。もう少しきつめに火を入れましたんで、もう甘さマックスですよ。甘さマックスですね、これ。何につけても美味しいですよ。そのままでも十分食べれます。ねえ。熱いかも。どうです。うまっ。ミディアムもまたいいですね。いいですよね。カニって本当に火が入れば入るだけ甘みが増すんで。確かに、おいしい。そしてこの爪のここやばくない？私カニ付いた、うん、ここね、めっちゃ食べ応えある、うん、いくよ。まっ今あのとこ何が一番好みですか？私でもレア好きでした。レア、うん、焼きガニです。焼きガニだって。焼きガニはちょっともう余熱でちょっと火が入るぐらいがまたふわふわなんで、うん、で香ばしい感じが、これ下火で炭で焼いてるんですけど、うん、香ばしいのが身に移ってるんで、また美味しいですよ。そのまま食べてもいいですし、はい、ちょっと酢が絞るだけでも十分美味しいです。美味しい。ちょっと持ち手がつ。匂いか。いただきます。うまっ。美味しいですか？うん、美味しいです。ちょっと。レーザー超えてきました。もう超えてきました。半分スタッチ行こう。半分そのまま半分スタッチ。楽しんでるね。幸せそうですね。うん。うま。殻まで食っちゃいそう。うん。でこちらの今足2本ずつ天ぷら揚げてきます。おお。これうまいよ絶対。焼きガニ食えますよ。本当ですね。やった。お願いします。楽しみ。お待ちください。天ぷらですね。どうぞ。じゃあお塩でお召し上がりください。倍増。天ぷら美味しい。めっちゃ美味しい。うま。これ心臓なんですよ。うん？味噌の風味がすごく残ってる。うん、そう思う。うん。動いてる、動いてる。動いてないよ。ちっちゃいんですね。ちっちゃい。いただきます。全然肝っぽくないんで。うん。ただ本当食感だけですよ、ね。心臓なんだこれ。そう。癖はない。癖
してない全く見ないですよ。多分普通にそのまま多分食べちゃってるかもしれない家でさばいてから。なるほどね。それ言われないと分かんない。分かんないですね。飾りなんで、はい、食べれないよね。いただきますで。一応カニは以上になって、はい、このあとお食事で雑炊ご用意する。はい、これは見てお待ちします。はい、ちょっとそこに甲羅に味噌の干しといて、はい、そこに雑炊入れても楽しいです。美味しいんで、はい、ありがとうございます。いただきます。上から食べます。上のところリアクション見てから行こう。恥ずかしいから大丈夫ですよ。行っちゃってください。恥ずかしいから。やっぱこっちけよ、くぐらせて、うん、どうですか。うん。一気でかい。うん、すごい。ちょっとコラボレーションが。ありがとうございます。カニ味噌とのこのコラボレーションすごいね、これやばい、やばい。あー美味しい、これカニ味噌がめっちゃうまい。これカニ味噌に浮いてる感じ。うん、どういうこと。うまカニ味噌、うまカニが嫌なのはやっぱり手が汚れたり、うん、あ、確かに。じゃ全然臭くないね。さばくのめんどくさいって人多いよ。ほら、匂ってみて。爪も臭くない。ここ臭くないかな。爪ね、爪。臭くない。もし爪の間臭いと取れないから。うん。本当な、不思議だよ。嗅ぎすぎ。あと実質カニほじほじしないしさ。うん、そこだよ。あのね、それ大きい。そう、カニの匂いつきたくない人で美味しく食べたい人おすすめでございます。ちょっとこのエキス残しておいて、そうだね、水筒混ぜる。言ってたね。確か。結構膨れてきた。綺麗だと思う。すごいね。宝石ですか。なんかお好みでおかけくださいじゃなくて、普通にイクラ丼のなんか丼の具より多いんじゃない。どうすればいい。すごいね。大丈夫、たくさん尿酸値。あーらら。え？卵？あー、卵。あー、幸せだね、これね。確かに。やばいね。うん、最高じゃないですか。で、お好みでいくら、はい、そしてまたちょうどいいぐらいにしてるんで、いくら、はい、せっかくだからいくらちょっと、どんなじゃん、どうしよう、どれぐらいがちょうどいいか分かんないけど。当たるし。
そうだね。どう転んでもこれ上品なんだ、味がね。やっぱウニがいい働きしてる。上品なんだよ、味が。だし汁のせいだと思う。まろやかな。いや、ね、お金持ちのおたわむれだね。マジで。こんなん食べたことない。ボーナス出たから、これで。確かに。そうですね。すいません。すいません。すいません。もう3杯目。あ、本当ですか。すいません。いえいえ。はい。ちょっと結構入れてる。増水だったら入ります。でもここやっぱここにいくら足んないですね。持ってきますよ。いやもう多分もう結構食べました。痛風になっちゃいます。痛風どうです。大丈夫です。痛風になっちゃいます。ありがとうございます。すごい日だった。京都の大正柿っていう柿なんか色すごいですね。渋柿を熟させて。でちょっとだけあのオレンジのリキュールかけてるんですけど。もう多分上機嫌に帰れると思います。ありがとうございます。いただきます。いただきます。京都の大正柿って、こんな大きい柿で売れてるっていうかすごいな。渋柿を熟したって言ってたよね。雪よりちょっとすごいこれ。すごい。なんか会社の柿好きの人に自慢したい。あ、かわいそうかな、自慢した。そうしているんだ。うん。お友達で、なんか不思議な食感、フルーツなんだけどトロトロで、うまっ。どうもごちそうさまでした、はい、美味しかったです。ごちそうさまでした。あ、どうもごちそうさまでした。お世話になります。いや美味しかった。いや大満足です。お世話になりました。ごちそうさまでした。ありがとうございました。失礼します。